すずちゃん小学校の頃どういう感じだった？同級生泣かしてましたやべえじゃんマジかよ。ドットライブ所属の神楽すずです。イエーイイエーイ。こちらの配信、私立ガリベン大学特別ゼミとはですね、私立ガリベン大学の学生の皆様と交流を深めつつですね、大学らしく深い学びを皆さんに提供していこうという番組でございますと、というわけで今回は神楽すずさんと一緒にお送りしてまいります。よろしくお願いします。お願いします。はい、神楽すずと学べ数学後編。よいちょーイエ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 イ。先生を召喚したいと思います。辻先生。はい、皆さんこんばんは。よろしくお願いします。はい、ガウスっていう数学者について紹介したいなと思うんですけど、はい、ガウスについて紹介する前にですね、うん、ちょっと問題を、はい、出したいなと思います。はいはいはい、問題、はい、ガウスちょっとなんか若いですね。なんかね、なんかウィキペディアとかで見るとちょっともうちょっと老けた感じのガウスが出てるんですよ。そうなんですか、はい、へー、はい、これでちょっとすずさんに問題なんですけど、はい、あの電卓使っていいです。はい、あの1から5まで、はい、全て足すといくつになりますか？はい、これは1足す2足すみたいな感じですか？そうですね、1足す2足す3足す4足す5はいくつになりますか？15。15、素晴らしい、正解です。やったおめでとうございます。使いました、やった。いやで、ね、電卓を使いこなせるというのは素晴らしいと思います。なんていい先生なんだ、素晴らしい、はい、褒めてくれる。実際やっぱり思うんですけど、そのなんかその、はい、なんですかね、その義務教育の頃って計算できなきゃいけないっていう風に習うじゃないですか。うんうんうん、でもそれってやっぱ必ずしもそうじゃないと思ってて、大人になったらやっぱ電卓使えるわけですよね。確かにね。だったら電卓使えても計算できれば、その理屈を知ってればいいじゃないですか。ああ、そうだね。あ、なるほど。というわけで、発展系を超難問として紹介したいと思います。はい、はい、1から100までの数を全部足し合わせると一体いくつになるでしょうか？電卓を使っても良いです。はい、めんどくさいよ、ね、どうしたらいいの？はい、制限時間1分でいいですか？1分だってすずちゃん、これやばい、先生のさっきの褒めは罠だった。はい、よしすずちゃん頑張ろう。1分スタートですよ、ーいドン。はい、さあ、はい、これは打ち間違いが、急がないと時間がなくなっちゃいますよ。じゃあちょっと頑張って1個ずつ足すかな、あ、やばい、間違えた、あー、もうダメだ。いやでもいいや、合ってると仮定して進めよう。すずちゃん今いくつまでいった？33です。お、はい、終了です。すずちゃん何になった数字？76まで足して2926になりました。素晴らしい、最後まで諦めないその姿勢、素晴らしい。76まで足したという姿勢。正解は5050です。なんかコメント欄で分かってる人いっぱいいたな。なんで？これすごいですね。なんかみんなすぐパッて出てたけど、先生これどういうことですか？あ、なるほど。もしかしたらね、これ覚えてる人も結構いるんじゃないかなと実は思うんですけど、はいはい、覚えてる、はい、はい、もちろんだから、あの全部足してもいいんです、あの気合を入れて足すっていうのも全然ありだと思います。はいはいはい、で、はい、1から100まで足すってことは、これ1足す2足す3足す点点点、はいはいはい、で98足す99足す100、はい、100ちょっと間違えましたけどすいません、はい、っていう風な感じになりますよね。はい、これを計算したわけです。はい、で、これをですね、考え方としては逆順に並べるんですよ。逆に、うん、つまりこういうふうにですね、はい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 、鏡対称に並べるんですね。うん、でそうすると100足す99足す98足す点点点ってなりますと。なるなる、はいはい、これで上と下を足してみてください。なるほど。1足す100は101、2足す99は101、3足す98は101。すごい、はい、でずっといって、98足す3は101、あら、99足す2は、うん、101、うん、はい、100足す1は、うん、101、はい、というわけでこれ全部101になるんですよ。あ、はい、なので101がこれ100個ありますね、はい、全部で。あ、なるほど。101が100個あって、はい、計算すると1万
100になりますね、うん、はい、はい、でこれだと足しすぎなんですよ。はいはい、はい、あ、そうか、2個分足しちゃってるから、2個分やっちゃってるわ、うん、だからこれを2で割ると、うん、あーすごい、そうすると5050になります。うわ、マジか、あ、そういうやり方なのか。これを2で割ると、これ1万100を2で割ってちょっと書きづらい、うん、でこれ5050だわ、はい、というわけですね。うわ、すごい、はい、ということになります。はいはいはい、はい、まあ、こうやって逆に足していくっていう発想を手に入れることによって、うん、あんなに面倒くさかった式が一瞬にして計算できるんだろうです、ね、うわ、なるほどね、面白いですよね。面白い、悔しい。そうですね、これガウスがですね、小学校の時にですね、自分で発見した式なんですね。マジか、小学校の頃に、はい、小学校の頃に。すずちゃん、小学校の頃どういう感じだった？同級生泣かしてました。やべえじゃん、マジかよ。予想以上に、あの、ちょっと詳しく聞きたいエピソードが飛び出しちゃってちょっと困るんだけど。はいはいはい、あのガウスはその当時その小学校の時にその先生がですね、うん、あの算数の先生がいたわけですけど、はい、でなんか計算の問題いっぱい解かせるんですけど、はい、ガウスは一緒に解いちゃったんですよ、天才だから、うん、賢いので、うんうん、なのでちょっとまあサボろうかなと思って、あんまりそのすぐ解かれちゃったら抗議しなきゃいけないから、うん、あのでそれで、まあ、1から100まで足してもらおうと。うわ、まあ、それぐらい足せば、はい、まあ、結構時間がかかるからだいぶ私は休めるなと思って出したんです。それでサボれるかなと思ったらガウス、はい、少年がですね、うん、一瞬にして答えてしまって、はい、先生、うん、5050です、うん、もっと難しい問題くださいみたいな感じ。怖いよ。マジか。まあどうやって言ったかもしれないですけど。なるほどね、はい、でその時に、まあ、こういうアイディアを使ってですね、うんうん、って書いたと。先生、その数字のそのなんかこう、はい、この数字はこう、あ、いい数字ですねとか、あ、いい感じですねみたいなっていうのあったじゃないですか、はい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 、それちょっといくつか聞いてみたくて。あ、なるほど、なるほど。ちなみにすずさん、じゃあ33はもうたくさん出てきたので、はい、他になんか好きな数字あり、はい、あ、12。おー、12。それはなんで、なんとなく、なんででしょうね、なんとなく12良さそう。なんとなく好きですね。おお、ああ、12はですね、まあ12の約数っていうのを考えるんですけど、はいはいはい、約数ってその12を割る数ですね、割れる数、うん、はい、だ、例えば1で割れますよね、うん、はいはい、あと2でも割れますと、はい、で3も割れますと、4もいけるね、で4もいけますよね、はい、結構多いんですけど6もいけます、6いける、ね、はい、で12もいけるかな、12です、はい、これでしょ、はい、でこれを全部足すんですよ。お、はい、でそうするといくつになりますかね。あ、でこの10、ごめんなさい、12を除いて足しましょう。12346でしょ。そうですね、12346、16とかで、うん、ね、16ですかね、16だよ、はい、多分16、うんうん、まあ、それで、要は約数を足し合わせた数が16なんですけど、うん、これが自分自身より大きくなってますよね。確かに、はいはいはい、うん、こういう数のことを過剰数って言います。へえ、過剰数、はいはいはい、過剰の意味合いとしては、うん、その要は約数が多すぎってことですね。うん、なるほどね、過剰に約数がある、いっぱい割れるやつだ、はいはいはい、いっぱい割れるやつ。12って確かになんかすごく割れるような感じしますよね、うん、するしますね、うん、まあ、だからこそあの12時間時計とかは12って数が使われてるわけなんですよ。ああ、そうなんだ、はいはいはい、たくさん割り切れた方が、だから1日の半分とか1日の3分の1とか1日の4分の1とか、そういうふうにしやすいですよね。しやすい、確かに、はい、12ちゃんは結構いいわ。そうなんですよ、だからすごいたくさん約数を持ってる素敵な数です。あ、へえ、はい、やばい、なんかすごいアンミカさんみたいなコメントしてます、ね、なんか白って脈があるんですよみたいな感じで12ちゃんっていいんですよみたいな、何言っても褒めてくれるぞこの先生みたいなね。僕コロリ。え、ずいぶんすごいね、解像度高いの来たね。僕コロリ、え、それはなんで、なんで、なんで僕コロリになる。いや、かわいくないですか、僕コロリって。いや、まあ確かに可愛いけど、そうだね。え、じゃあ、はい、すずちゃん僕コロリで、じゃあその神楽すずっていう名前の僕コロリだとしたら、自己紹介ってどうやってやるのかちょっとやってみてもらっていい？神楽すずで、うん、神楽すずで。え、難しいな。だから僕の名前は神楽すず、よろしくねみたいなこと、ちょっとじゃあ僕コロリでお願いします。いきますよ、3、
3、2、1、9。おはよう、僕の名前はカグラスズ、ドットライブに所属してるよ。ロリーっていうのがどういうものかはちょっとカグラスズからはお出しすることはできないんだけど、よろしくね。あ、なんかちょっとおいいじゃん、いいじゃん、なんかちょっと生意気な感じ。やっぱロリーは生意気であってほしいんですね、私は。